砦生活者ネットワーク生活者の代理人、砦市議会議員の根岸由美子です。本日は9月議会の議会報告をさせていただきます。9月議会はですね、一番大きな議案っていうのは決算審査になります。まあ、今年令和5年なので令和4年度の1年分の決算を審査するっていうのが一番大きなボリュームを占めるわけなんですけれども、まず私たちが今回9月議会で一番成果を上げたと感じていることをまずご報告したいと思います。それは、介護保険か、制度改正に関する意見書を提案しまして、それが、全会一致でですね、可決されて無事、国の方に意見書として提出することができました。正式名称は介護する人もされる人も豊かに暮らす介護保険制度改正に関する意見書というものです。中身はですねちょっと長いので、意見書の全文をですね、載せた URL を、概要欄に貼り付けておきますので、もしご興味がある方はそちらをご覧になってください。で、まあ、この意見書の内容なんですけれども、そもそも2000年から介護保険制度始まってもう23年になります。で、これまで3年に1度ずつですね、改正がされてきて、2024年に第9回目の改正が行われるところで今検討が進められています。で、その中身がですね、実は史上最悪の内容だと言われています。改正内容がですね、さまざまその問題っていうのはあるんですけれども、それは意見書の方に、問題点を6つ挙げて、提起をしているところなんですけれども、それは細かいことはねそちらを見ていただいて、私たちが一番問題にしているのは、介護の社会化、社会全体で介護を支えましょうっていう理念のもとに始まった介護保険制度が改正のたびに再び家族、家庭に戻されているという危機感を感じているところです。介護ってもうこれまではですね、本当に家族がやるべきとか素人でもできることなんだとかっていう形で、もう本当に女性がずっと担ってきたわけなんですけれども、それを、脱却してしっかりこう介護自体、介護を社会全体で支えていこう、そういう制度のはずだったんですよね。ところがもうどんどん、家庭の方に押し戻されているというか、っていうところもありますし、またもう一つの大きな問題は、労働、介護を担う人たちの立場って言いますかね、そういう、環境が、劣悪な状況に置かれているということです。もう本当に人口減少のためのその労働力の低下っていうところは介護現場には本当に如実に現れています。低賃金だったり重労働だったりっていうところで、なかなかその生活を支えるだけの収入にならなかったりっていうところがありますよね。本当だったらその介護っていう現場はもう本当に、命を守るといいますか、お役に立つ、皆さんのお役に立ったりとか、やりがいだったりとかっていうことを感じながらそのできる仕事だと思うんですけれども、非常に低賃金でこう低く見積もられているっていうのが現状です。で、さらに、ただでさえそういう形でサービス提供っていうのがまあ不十分になってしまっている状況の中で、改定によってこうさらなる保険料の負担増だったりとか、あとはその様々なこう制度改正によって何がこうその先に見えてくるかというと、サービスの利用控えだったり、また介護離職だったり、さては介護虐待っていうところがもう見えてきてしまうというのが今の現状ではないかと考えています。やはりその
本来の目的であるその介護の社会化っていうところに、戻すべきだと考えているんですけれども、そのためにはやはり国がしっかりと責任を持って税金を投入して、制度を支える、介護報酬を上げてしっかり働く人たちの立場といいますかね、そういうのもしっかり守って、介護を社会で担っていくっていうところにもう一度立ち返ってしっかりこう制度設計をしていただきたいと考えています。まあ、そういったことを今回全会一致でですね意見書提出してきたっていうことは本当に成果と考えております。で、次にご報告するのは、最初に申し上げた、決算審査の件ですね。令和4年度の決算審査なんですけれども、取手市の令和4年度の決算総額というのは約470億円です。これを全、事業をご報告することはとてもできないので、2点だけ、皆さんに今回ご報告しようと思っています。1つ目は地球温暖化対策事業についてです。取手市はですね、令和2年の8月に茨城県で初めて気候非常事態宣言っていうものを発出して、そこから、環境問題に取り組んできています。令和4年度はその、実行計画をですね、地球温暖化対策の実行計画っていうものを策定しまして、これからそこを具体的にこう進めていくっていう段階に入ってきました。でさらに、小中学校で、環境教育、環境事業などもですね、しっかり力を入れて始めていて、だんだんそこをこう広げていっている状況なので、こうす非常に評価をしています。で今後は、市民一人一人の意識をやっぱり少し変えるだけで、本当にゴミ削減だったりとか CO2 削減だったりとかっていうことに大きくこう効果が出るところになりますので、そういった市民を巻き込んだ活動っていうのを、進めていただきたいというところで、そこでこう推進をしていくっていうところを、要求を今後していきたいと考えています。でもう一点はですね、教育総合支援センターについてです。教育性総合支援センターはですね、取手市は過去にいじめによる自殺という大変悲しい、出来事が起こってしまったわけなんですけれども、そこからその反省からいじめに対する対策だったりとか、また不登校の子どもたちの支援だったりとかっていうところに力を入れてきているんですけれども、その中心的な役割を担っているのが教育総合支援センターです。でこの教育総合支援センター、今ですね旧戸頭西小学校に位置しているんですけれども、今回ですね実はこの場所が暫定的なものであるということを初めて私知りました。取手市としては学校跡地利用っていうのを進めていまして、旧戸頭西小学校も今はその総合支援センターだったり、他にもちょこちょことその取手市の施設が入っていて、さまざま使用しているところなんですけれども、本当だったらその民間などにグランドとか校舎とか全部一体的に売却したいと考えているようです。実際これまで学校跡地利用として実績があるのは、旧白山西小学校は前田建設に売却、それから取手一中は、七色保育所と支援、子ども支援、子育て支援センターを建設して、そちらは、売却ではなくて市の施設として今利用をしているところです。そして残っているのが御門間小学校と戸頭西小学校というわけですね。でこの旧戸頭西小学校に今入っている教育総合センターをそのままそこで、永久的に設置するのか、
と思っていたんですけれども、いやそうではなく民間に売却を検討していると。じゃあその、売却してしまったらその総合支援センターどこに持っていくのかっていうのを伺ったんですけれども、それの検討はまだまだされている気配はありませんでした。もうその売却をね本当に検討しているのであれば、しっかりその代替地であるとか、まあそのまま、旧戸頭に支所を使うのかっていうところの、方針をですね決定する時期に来ていると思っているので、そこはしっかり検討をして早期に決定していただきたいと考えています。そして最後に皆さんにご報告申し上げるのは、災害時の避難方法についてをご報告したいと思います。今回6月の2日3日に双葉地区で非常に大きな災害が起こってしまいました。でその時に、その、災害の対応だったり対策だったりっていう災害対応ですねをどうだったかっていうのを今行政の方も検証をしているし、議会でも検証をしていて、さまざまな課題や問題点や今後にこう変えていくべきこと、生かしていくべきことっていうのを洗い出しをしているところなんですけれども、特にその避難所への移動っていうところに非常に今回問題があったと考えているので、そこのご報告をしたいと思います。今回双葉地区で床上床下浸水が発生してしまいました。その時にグリーンスポーツセンターが避難所として開設されていたので、双葉の方々はグリーンスポーツセンターに避難することになったわけなんですけれども、ただ双葉はあの時ですね100台以上の車が水没したり、その廃車になったり、その一時的に動かなくなったりとかっていうことが発生してたわけですね。それとグリーンスポーツセンターまでの移動手段がもう断たれてる方がたくさんいらっしゃったわけです。でそのグリーンスポーツセンターまでの移動を、支援してほしいと住民の方々が行政の方に要請したんですけれども、それを断られてしまったということなんですね。でもう最終的にはもう緊急事態として消防の方々が、実際は双葉の方をグリーンスポーツセンターまで送迎をしていただきました。ところが後日確認したところ避難所への移動っていうところにですね、実は行政と民間のバス会社は、協定を結んでいまして、その避難が必要になった時にはその民間のバスがバスを用意してくれて、それに、住民の方が乗って避難所へ移動するっていうことが、協定として結ばれていて、で今回もその市としてはそれを準備するべきだったんですね。ところがそれをしなかったっていう事実があるので、それはもう早急に次回にはもし災害が起こってしまった時にはそこを改善するように要請をいたしました。でもう一つその移動手段、避難所への移動手段ということで、今回はさして問題にはならなかったんですけれども、障害者や高齢者などその要支援者といわれる移動がなかなか難しい方々の避難っていうところにも今課題があるっていうことに気がついています。まあその要支援者の方々っていうのは本当に、肢体不自由だったり精神的に不安定だったり体温調節が難しかったりとかっていうこともあって、こう一般の人たちと広いその体育館みたいなところの避難所にいるっていうのは非常に難しいわけですよね。でそういう方々は福祉避難所というのが別にこう開設されて、そこに逃げることになっているんです。ただ今現状はその直接にそこに福祉避難所に行けるわけではなくて、まず普通のその一般的な例えば今回のグリーンスポーツセンターみたいなところにまず避難をしてくださいと、そこで受付した場合に あなたは要支援者なのでこちらの高齢じゃなくて、こう
福祉避難所の方にじゃ あの行ってくださいねってそこで言われる。実際その普段のね移動も困難な方々がそんな非常事態の時にまず一般的な避難所へ行き、そこからまた福祉避難所へ移動する、非常に負担だと思うんですね。そんな方々はやはり直接、福祉避難所の方に何かあったら直接行けるようにっていうことを整備するべきだということを申し上げました。でその直接に行くためには個別避難計画というものを作成しなくてはならないことになっているので、早急にそこにも手をつけるようにということを要請したところです。以上が、私の9月議会の報告になります。簡単ではありますが、ご視聴ありがとうございました。